すみません、板倉智之の家の者です。ああどうぞ、こちらです。いらっしゃいましたよ。あ、悪いな、心配かけちゃって。すいません、お世話になります。気をつけてくださいね。ああ頭と体の CT を見ましたが大丈夫です。足の方はやはり骨折でした。しばらくは松葉杖での生活になりますが、入院は長引かないで済むと思います。ありがとうございます。こんな大きな息子さんいらっしゃるんですね。図体ばかり大きくて。高校生。はい。しばらくお父さんに肩と力貸してあげてね。はい。悪かったな、あんなところで足滑らせるなんて。ついてないよな。帰りましょう。釣りなんかしてんじゃねえよ。もう一個よしなさい。おいこら、いるの分かってんだから出てこいって。借金しといて返さないの泥棒だぞ。俺どこも行っか。金返せねえんだったら一家揃って死ね。首でも取れ。これってこれだよ。どうぞ。智彦か。どうした、どうしたんだ。お前だよ、お前のせいだよ。借金取りか。どうして俺の父親はお前みたいなやつなんだよ。何が釣りだよ。そんなことしてる時かよ。前みたいなやつは死ねばよかったんだ。海で死んじまえばよかったんだよ。母さんにどこまで迷惑かけるんだよ。しまう。どうしたんですか。大丈夫ですか。すいません、おさん。